今日の旅なんですけども、まあ、昔のね、電車が、あるということで回っていこうかなと思うんですけども、その昔の電車って一体何なんだということなんですけども、まあ、岡山県内でもね、昔というか、まあ、廃線だったあの鉄道会社っていうのはたくさんあるんですけども、まあ、その中でもイカサ鉄道っていうのがあったんですよね。茨とその笠岡を結ぶ鉄道があって、1913年から1971年まであの走ってたということで、ちょっと今日そちらのなんか電車があるということで、茨の方に、茨かな、まあ、なんかその辺にあるというんでちょっと行ってみようかなということで、ちょっとご紹介できたらというわけで旅が始まります。まずはじめに向かった先は笠岡市イカサ鉄道記念館という場所に向かおうかなと思います。こちらね、笠岡のインターから矢掛方面に車で10分の場所にあるということですね。もともとは駅だった場所を改装しまして記念館になっているということで、もともとは新山駅という名前だったんですよね。まあ、こちらかつては桃が特産だったこの新山地域ということで、そこから、町に運んでいたということですね。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。イカサ鉄道記念館っていう場所です。というわけで新山駅に入ってみようかなと思いますね。まあ、今は記念館なんですけども、当時の雰囲気がねまだ残ってますね。こちら表札ですかね、新山駅って書いてますね。これ昔の駅はこんな感じで、書いてたと思います。はい、というわけで中がこんな感じになっております。なんかいろんなね、昔の、あ、でもこれその当時のね、いろんなものが展示しているわけなんですよね、こちら。もういろんなものがあってね、どれを見ればじっくり見ようかなと結構迷いますね。はい、こんな感じで残ってるというわけです。でこちらレールの重さも実感できるということで、結構ね重かったですけど持ち上げれましたね。まあ、こんな感じであのそれぞれの電車に合わせてあのレールの長さが違うということです。はい、こんな感じです。その当時の写真が残っています。これ昔のね信号ということで、うわ、これね電車普通に中に入れるっていうことで、ちょっと汽車の中に入ってみようかなと思います。中がこんな感じになってます。まあ、どんなやつなのか、ちょっとどんな機能があるのかちょっとわからないですけども、まあ、なんかこんな感じになってますね。まあ、入ってみて結構狭いなぁと思いましたね。やはりその当時の人の体格に合わせて、作っていたんだなと、思いますね。はい、こんな感じでございます。この連結部分ですね、まあ、今の車両とはちょっと違うというか、まあね、すごいシンプルな感じで、でこちらが客車の方になりますね。まあ、当時のなんか雰囲気が残ってるのか、まあ、こんな感じでね写真があります。まあ、その当時の映画かな、まあ、SL の写真があるんですけども、もうおそらくイカサ鉄道じゃないと思うんですけども、まあ、こういう時代があったと、いうことですよね。このイカサ鉄道なんですけども、この路線の長さがね37キロということですね。まあ、今だとちょっと短いかなと思うんですけど、まあ、その当時はあの岡山県で一番長いあの路線と、いうことになってますね。はい、まあでもその当時やはりねスピードも出せなかったんで、
まあ、おそらく時間をかけて、進んでいたのかなと思いますね。こんな感じで車掌室、ね、なってます。まあね、鉄道ファンとかにも、まあ、すごい貴重な、ものかなと思うんですけどもね、全く興味ない人も、まあ、結構ね、インスタ映えというか、なんか普段見ることができないね、場所なんでね、ぜひ行ってもらいたいなと思います。はい、こんな感じでございました。続いてね、向かった先はここから30分ぐらいの距離にある、まあこちら井原市になるんですけども、山のね奥の方に進んでいくんですけども、なんかこのグリーンパークっていう場所にこのイカサ鉄道の車両が残ってあるという情報を聞きつけたので、ちょっと向かっていこうかなと思いますね。まあこの時ね、すごいちょっと雪が降ってたんで大丈夫かなと思ってたんですけども、まあこんな感じで進んでいきます。はい、目的地に着いたんですけども、なんかちょっと気になる建物が残ってました。残ってましたじゃない、なんかありました。はい、ちょっとこちらの方も覗いてみようかなと思います。はい、今日の場所は、最後の場所はこの子供の村にこのイカサ鉄道の車両がね展示してあるということで、ちょっと見てみようかなと思うんですけど、このドラゴンハウス、アスレチックみたいなあるんですね。やば、このドラゴンハウスってのが子供向けのアスレチックみたいなあって、恐竜の骨みたいな。ちょっとなんかドイツ乗りみたいな。おー、三段場、なんかいたんでしょうね。うわ、寒いな。でも立ち入り禁止になってますね、電車の。あ、修復してるから中入れない。
ご視聴お疲れ様でした。今日はね、あのイカサ警備鉄道のその廃線というか、その後をね見てきました。まあその1913年から1971年まで走っていた、鉄道ということで、まあその岡山の私鉄の中では初めての電車ということでね、結構非常にか貴重なものかなと思いますね。まあ、なかなか来ることないんですけどね、来たのもう20年以上前ぐらいですね。懐かしいなと思いながら、今日歩いてみました。また興味ある方はね、ぜひ行ってみてください。バイクで行くのもすごいいいかなと思います。なんかね、結構駐車場とかもあったりとかね。それではまた。ヤバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。